時は2011年。やあ、台風6号なんね。今年も日本に行くんね。それじゃあレッツゴー。お腹が空いたんね。あ、いいこと思いついた。やあ香川県。台風？うどんちょうだい。はい、どうぞ。ありがとう。バイバイ。なんだったんだ。